ご視聴ありがとうございます。ケイケイです。この動画では私が大輪のバラを描くときの一つの方法を説明したいと思います。バラを描くときには円を基本に考えます。中心の花の部分、外側の花びらの部分の大体の目安をつけておきます。大輪のバラも同じように円を中心に考えていきます。花が開いた中心部分を半分ぐらいのところまでに、開いた花びらは下から4分の1ぐらいまでのところを目安にします。そして大輪のバラを描く場合は、その周りに花びらの部分を描き足します。このラインを目安にバラを描いていきます。今回は筆先が斜めにカットされたアンギュラー筆を使います。トリプルローディングで描いていきます。毛先の短い方にベースの色を取り、毛先の長い方にハイライトの色を取ります。よく筆になじませ、その後毛先の短い方に影になる色を取ります。3色をよくなじませましょう。これを何回か繰り返し、筆にしっかり絵の具を入れていきます。まずストロークする最初と最後の位置の目安をつけておきます。今回は5回のタッチで一番後ろの花びらを描きました。色の発色が弱いのでもう一度重ねています。次の花びらも最初と最後の位置を決めます。筆の切れ目の位置をずらし4回のタッチで描きました。次の花びらは3回のタッチです。最後は2枚の花びらが重なっているように描いています。手前の花びらも最初と最後の位置の目安をつけておきます。奥の花びらの最初と最後の位置にだいたい合わせています。3枚目は筆を一度離し、花びらに変化を持たせています。外側の花びらは下から4分の1ぐらいを目安にストロークしていきます。影を強め、色をはっきりさせたい部分にサイドローディングで色を足していきます。影を入れる部分によってアンギュラー筆の毛先の長い方、短い方を使い分けると良いと思います。さらにライトアイボリーでハイライトを入れ、花びらの形をはっきりさせていきます。バラの描き方については、初めてのトールペイントナンバー5とナンバー7で解説しているので、よろしかったら参考にしてみてください。
大輪のバラも外側の花びらを描くまでは同じ手順で描いていきます。花びらの最初と最後の位置の目安をつけておきましょう。中心の色が抜けてしまった部分は筆のコーナーで後から埋めています。手前の花びらも最初と最後の位置の目安をつけ描いていきます。3枚目の花びらは少し変化をつけ、花びらが重なる部分を描いてみました。大輪のバラは基本となるバラの外側に花びらを描きます。外側の目安となるラインに合わせてストロークしていきましょう。次の花びらは外側の花びらと位置が重ならないようにずらしたところにストロークしていきます。残りの花びらは基本のバラと同じようにストロークします。必要に応じて影やハイライトを重ねていきます。最後に花芯の部分を仕上げていきます。ライナー筆で花の中心部分にドッツを打ちます。下の方にバーントアンバーの、上の方にライトアイボリーの点を打つと花芯に奥行きが出るように思います。それぞれのバラが完成しました。最後までご視聴ありがとうございました。何かの参考になれば嬉しく思います。このチャンネルではトールペイントのテクニックを紹介していこうと思っています。チャンネル登録よろしくお願いします。感想やリクエストなどございましたらコメント欄で伝えていただけるとありがたいです。ご視聴ありがとうございました。